わがままもいい加減にしてほしいわよね。なにこれ。最悪。何鼻に当たってんのよ。どうすんのよこれ。ミカじゃないもん。信じらんない。なにあの子。散々偉そうにして結局これなわけ。こんなことしないもん。違うもん。ミカは花壇を守ろうと思ってきたんだもん。違うもん。なんだって、昨日は下校までずっと守ったもん。ずっとここにいたんだもん。は、じゃあそれこそ犯人確定。ミカやってないもん。そんなの知らない。そうだよ、吉野に決まってるよ。あんたのわがまま、もううんざりなのよ。厄介もん。だってミカ。だいたい花がなくなったのだって、あんたが盗んだんじゃないの？違うもん。そんなことしないもん。ミカ、嘘ついてないもん。
謝りなさいよ。花泥棒。ミカじゃないもん。謝りなさいよ。花泥棒。ミカじゃないもん。謝れ。ミカちゃんないもん。クラスから出てけ。花泥棒。泥棒。泥棒。そうよ。これは4組の問題なんだからね。たちみたいな下手くそがお世話したらお花死んじゃうんだからね。余計な口出さないでよ。あんたたちなんか邪魔なだけなんだから、どっか行っちゃえ。ビー。いったーい。おーちゃん何すんの。
なんでよ。ミカ本当のこと言っただけでしょ。やだ、ミカ悪くな。でも、この花壇はどうするのよ。そうだね。ミカちゃん、元気出して。3人で頑張って直そう。旬ね。暑い暑い。なかなかの見せ物だったわよ。臭いセリフばかりで台本には手直しが必要だとは思うけれど。あれって何のことかしら。失礼ね。何でも私たちのせいにして。何か証拠でもあっておっしゃってるの？あら、お下品。
坊ちゃん。あのね、朝だけど。ミカびっくりしたよ。あんなにおちゃんが怒ってくれるとは思わなかったから。だっておちゃんずっと冷たかったもん。廊下ですれ違ったりしても知らない人みたいに通り過ぎちゃったり。屋上の時だって、先週ここに来た時だって、おーちゃんは全然話しなかったし。だからミカ信じられなかったんだよ。昨日とか一昨日とか急に昔のおーちゃんみたいになってて。ミカのことまで忘れてたの？だってね、ミカちゃん、アキオちゃん、私のこと君なんて呼んでたんだよ。おーちゃん、君なんて言ってたの？全然似合わない。内緒で教えてあげるね。うん。あ、ねえねえ、それならおーちゃんはどうしてとわちゃんのこと思い出したの？暇じゃないよ、ここ直すんだもん。どうせ暇、どうせ暇ってなんかバカにされてる気がする。そうだけど。
ないの？ミカのこと仲間外れにして内緒話しないでよ。いいとこ？おばちゃんがとわちゃんのこと思い出したって話も途中。ねえ、公園に行くのどうしてミカちゃんに内緒なの？そうだね、ミカちゃん思い出せないの気にしちゃいそうだもの。私もし思い出してもらえなくても今すごく楽しいよ。邪魔なだけなのに。一体何するのよ。でもミカが一番うまくお花育ててあげられるんだもん。そんなことないもん。うん、もちろんだよ。ミカそんなことしたくないのに。ねえ、でも秋代ちゃん
問題解決って何かいい案でもあるの？汗かいたもんね。おーちゃん、購買で何か買ってきて。でもこれ飲んで大丈夫かな。私のも好きなやつなの。だらけだね。あ、明夫ちゃん、ここ顔に泥。